側の春日井です。今日から皆さんに走るのが速くなるための練習を紹介していきます。練習中にいつも説明していた通り、速く走るためには腕振りと足の引き付け、あとは地面の反発をもらって弾む、この3つが大切です。今日は、正しい姿勢を作って、この3つの中でも特にこの弾む、正しく弾めるようにするための姿勢作り、これを練習していきます。はい、では今からまっすぐ姿勢を作る、確認のポイントを紹介していきます。まっすぐ立った時に足の真ん中、膝、股関節、肩、耳、頭、これが一直線になる姿勢がまっすぐな状態とされています。ここからさらに腕を高く上に上げて、腕もまっすぐにします。その後片足を引きつけて、こうではなく引きつけてあげます。この時にまっすぐの姿勢が取れるかどうか、これが重要です。次にダメな例を紹介します。ピタッと止まれずにふらふら揺れてしまったり、手がまっすぐ上がらず猫背になってしまったり、逆に反って膝が曲がってしまったり、正しくまっすぐできるようにしましょう。先ほど説明した失敗の動作のうち、ふらふらしてしまうものに関しては足元に問題があることが多いですので、ふらふらしてしまう人は足の指と足首のエクササイズをやっていきましょう。はい、ではまず足の指がしっかり使えるようにするために動かしていきます。指を1本持って軽く引っ張りながらぐるぐる回します。はい、5回回したら反対回しにしましょう。はい、で順番に5本の指すべてやっていきます。強くやりすぎると痛くなってしまうので軽くでいいです。反対足も5本全部やるようにしましょう。はい、次に足の指が しっかり地面を踏ん張れているかどうかの確認をしていきます。皆さん足の指を曲げたり伸ばしたりできますか？しっかりグー、しっかりパー、パーは5本の指すべてが離れてほしいです。しっかりパー、グー、パー、グー、パー、しっかり動くか、ね、もし動かない人は最初は手を使ってもいいので、パー、グー、パー、グー、繰り返し動かして、手を使わずに最終的には動かせるようにしてください。はい、その後今度床に足をついて指でグッと地面をつかむ練習をします。掴む指を曲げようと思うと、こう指が丸まっちゃって指先が床に刺さるような、こういう曲げ方になっちゃう人もいますけど、これは踏ん張れてないのでダメです。指の腹がちゃんと床についてグッと踏ん張れるようにしてほしいです。まずは座った状態でしっかり指の腹で踏ん張れるようになったら、立った状態でもできるようになると良いです。でこれができるようになったら、グッと踏ん張った後にかかとを上げる、つま先立ちですね。グッと踏ん張ってからかかとを上げる、グッと踏ん張ってからかかとを上げる。これができるようになると地面を強く押さえられるようになるので、速く走るのはもちろんフットワークの向上にもつながります。はい、では今日の最後は片足立ちで、足の裏で体重をいろんな位置に移していく練習をします。バランス取りにくい人は壁に手をついてもいいです。片足で立って、まず指でグッと踏ん張ります。踏ん張ったらかかとを上げます。今度はつま先を上げます。かかとをつま先、交互に上げていって、体重が移っても全身のバランスが崩れないように練習します。今度は内側と外側交互に体重を移していきます。小指側、親指側、小指側、親指側、
今日はまず正しい姿勢の説明をした後に、足元、足の指と足首周りのトレーニングを紹介しました。次回は股関節周りと胸肩周りのストレッチとトレーニングを紹介して、正しい姿勢が作れるようにしていきますので、まずは今日紹介した足のトレーニングを頑張ってください。